はい、皆さんこんばんは、カズエンドウです。たまたまね、ツイッターを見ていたら面白い記事が上がっていたので、ちょっとそこからね、付随していろんなお話ができたらいいなと思っております。iPhone の画面見せているんですけども、ライフハッカーっていうね、メディアが、公開した記事で、スマホの進化は今がピークかもしれないという記事ね。結構面白いタイトルで、まあ皆さんね、下にリンク貼っとくんで、詳しくは、このページに飛んでね、見てもらいたいんですけども、ここからの進化っていうのはそこまでないんじゃないかっていう、話題が書かれております。これをね、ちょうど話す上で、部屋から持ってきたものがあって、 iPhone 3G、 これがね、私のスマートフォンデビューでした。もう何年前になるんですかね。8年ぐらい前、2007年とかだったっけ。ちょっと調べますね。のね、7月11とかだった気がするんだよな。発売日、ちょっと今調べますね。あー、ごめんなさい、全然嘘。あー、合ってるよ。よく覚えてたな。ですね、日本での発売日が2008年の7月11日です。2008年7月11日にこの iPhone 3G が発売されました。まだね、10年経ってないんですよ。で、まぁ、ちょっとこれ電源つくかなと思ったらもうつかなくて、私のね、手元にこの30ピンのコネクターがないので、電源入れることができなくて、当時のやつはどんな感じかっていうところまでお見せはできないんですけども、一番最初のね、これ OS の時は、今当たり前にやるような、例えばここでね、お見せしてやるような、こうやって、ポンってやってコピーをして貼り付ける。このコピー&ペーストとかっていうのもね、OS の中にはなかったり、Android はあったっぽいんですけど、ちょっと私は iPhone しかわからないんですが、なかったりとか、まあ使いにくかったですね。すべてが要は完璧ではなかったんですよ。ただ、8年というね、歳月をかけて、ようやくこの iPhone 6S ですか、私が使ってるの。ここまでのこの、8年の進歩って言ったら凄まじいですよ。例えばですね、まあ、デザインもそうですよ。中の OS もそうですよ。入っているものもそうですよ。昔で言ったら、私これ 128GB を使ってるんですけど、128GB のものをね、この中に組み込むとしたらやっぱり莫大なお金もかかりますし、今ではね、考えられない金額になっていたはずなんですよ。でもそれを、やっぱり、このね、年月をかけて、ちょっとずつちょっとずついろんな需要と供給をのバランスとかでね、ここまでたどり着いたってことを考えると、やっぱりすごいなと思います。で、まあもちろんね、こんなに流行ってるっていうのも、もうスマートフォンっていうのは当たり前ですし、スマホっていう言葉もあんまり言わないですよね。もう普通の携帯にスマートフォンがなったので、普通に携帯って呼ばれるような時代。昔だとね、何使ってんの？スマホ？とかよく言った気がするんですよ。でも今って何使ってんの？ iPhone とかっていう言葉ですよね、きっと。だからもう携帯っていうのが iPhone になった感じですか？私はね、そんな感じがしています。で、まあ、ここからね、スマートフォンが今後進化していくとしたらどうなるのかってやっぱり考えて、今ないもので言ったら、当たり前のように防水機能になったりね。当たり前のように落としても壊れなかったりとか。そこが進化なのかなって思っています。あとは車かな。スマートフォンと車っていうのはちょっとずつちょっとずつ、浸透していってるんですけど、まだまだですよね。ようやく、電化製品とか当たり前のように Wi-Fi がついたりとか、当たり前のように、操作できるようになってきたりとかね、まあ、完璧ではないですけど、そういうような、時代になってきたのかなっていうのが私の考えているところです。私がね、アップバンクで毎年 iPhone が出るたんびに、 iPhone が出るであろうたんびにですね、予想記事とか、こうなってくれ、みたいな記事はね、よく書いていたんですけど、年々そういうのをもう書くことがなくなっているんですよ。ちょっとずつ、その進化の度合いっていうのが、やっぱり、落ち着いてきてるっていう感じなんですかね。まあ、今年もね、iPhone 新しいの発売します。おそらく9月頃、秋頃だと思うんですけど、その予想というかね、私はこういう風になったら面白いんじゃないかな、みたいなのをちょっとね、まとめたんで、それをね、お伝えしていこうかなと思います。まずね、いろんな噂ありますよね。 iPhone 7、 例えばホームボタンがなくなるとか、この下のイヤホンジャック部分の
ところがなくなるとかね、まあ、いろんなのがあると思うんですけど、まあ、アップルがしそうなことで言うと、まあ、イヤホンジャックとかもなくなりますよね、きっと。で、なくなってほしいなと思っています。私もね、普段からまあ、Bluetooth をメインに使っていて、まあ、パソコンとかでの仕事の時だけ有線のケーブルを使った。まあ、先日の動画でもお伝えしたね、Bose を使ってたりとか、Apple のイヤーポッツを使ってたりとかするんですけど、まあ、そろそろなくなってもいいんじゃないですかね、有線。まあ、有線の良さっていうのも当然あるんですけど、まあ、Apple がしそうなことで言ったらもう Bluetooth ですよね。で、イヤーポッツが Bluetooth 化して、Apple Pencil とかみたいに、充電はここに、ライトニングケーブルでそのままガチャンって充電できるとかね。まあ、とってもスタイリッシュですし、かっこいいなと私は思います。なので、まあそこは期待しているところ。あともう一つは、まあ、ホームボタンとかもね、もうボタン押さなくてもいいんじゃないのって。この iPhone 6S だとね、タッチ ID って言って、グッて押し込むやつ。これで十分なんで、もうこことかもなんかタッチ ID っぽくプッて押せば、ボタンっぽいような感じはあっても、もう強く押し込むだけでセンサーが働くとかね。まあそれぐらいなったら面白いなとは思います。あとはですね、私、やっぱり容量ですね。今 128GB 使ってるって先ほど言ったんですけど、まあこれはもう上がどんどん欲しいですね。256GB。やっぱ 4K 動画撮れるじゃないですか。4K 動画ってやっぱり結構食うんで、256GB あれば嬉しいかなと思います。で、いろいろ考えたんだけど、そんぐらいなんだよね。今求めること。あとはバッテリーの持ちが、もう少し伸びても欲しいなとか。私すぐ充電する人なんで、もう少しバッテリーが伸びてくれれば嬉しいなぐらいで、あんまりね、どうなってほしいってもうなくなっちゃったんですよね。まあ、ただでさえゲームとか、あとはコミュニケーションツールぐらいにしか使っていないんで、それぐらいなのかな。あとはなんだろう、困ってることで言うと、7ギガ制限って嫌ですよね。まあ、もちろんね、データの通信がたくさん、ここ数年で増えてきて、今まではね、文字だけを見ていたのが、やっぱり外で皆さん YouTube を見られたりとか、ビデオを見たりとか映像を見たりとか、そういう機会が増えてくる。映像を撮ったものを LINE で送るとかね。やっぱり通信量が多くなってきちゃうんで、キャリアとしてもね、制限を加えなきゃいけないっていうのは当然のことだと思うんですけど、この7ギガ制限ちょっと嫌ですよね。うん、縛られる。で、そういう意味で言うと、もっとね、公衆の無線 LAN が増えてほしいなと思いました。例えばですね、東急田園都市線の中では、乗った瞬間に Wi-Fi のチャラーンとか出てきて、企業ごとに選ぶ。要は、まあ、Google が広告を出していて、まず宣伝を見るんですよ。で、その宣伝を一駅分ぐらい見た方は、なんだろ、その電車に乗ってる間、すべて Wi-Fi が使い放題みたいなね。なんかそういうサービスがあったりとか、もしくはそこのいくつか出てくる中で、じゃあ次はアメブロ。栽培じゃん。アメブロっていう、ね、Wi-Fi をポンって押したら、まずアメブロの人気の、方のブログを強制的に見させるとかね。で、それを見た方は、一息分で見た方は、その乗っている区間は Wi-Fi が使い放題みたいなね。なんかそんなのが、あったらいいなって思いました。で、まあ電車に通ですね、バスでもそうですし、タクシーでもそうですし、まあもっと言ったら公園とか、うん。でもなんか繋げたら良くないですか？家の近くのね、公園に行って、ちょっと仕事しよう。ちょっと YouTube 見に行こうでもいいですし、なんかそういうのがこっからね、まあスマホの進化っていうかわからないですけど、そういう進化を少しずつ、整備されたりすると、よりなんか、生活がハッピーになるのかなっていう感じが私はね、しております。まあ、あとやっぱり OS の進化っていうのもありますよね。筐体だけがね、進化しても、やっぱり中の OS、オペレーションシステムが、進化しないとできないこともたくさんありますからね。うん、そこにも期待はしたいかなと思っております。8年前の携帯がこれです。今がこれ。やっぱね、大きさも違えば、持ち方も違えば、いろんなね、研究がなされていて、昔はイヤホンジャックも上にあったんですね。SIM の入れ替えも上でした。懐かしいですね。あ、もう一つね、携帯があって、私が海外に住んでいた時の携帯、持ってきました。モトローラ。もっとちっちゃい。懐かしいですね。これ電源入んのかな？
んないですね。このスピードって速いですからね。それがちょっと止まってきたっていうことで、こっからね、何がどうなるかっていうのはちょっとわからないですけど、僕もしっかり追っていこうと思います。皆さんもね、こんな iPhone 欲しいなっていうのがあったらコメントぜひください。9月だとしたら、あと6、7、8、9、4ヶ月後ですよ。あっという間じゃないですか。量産体制に入ろうとしている時期じゃないですか。もう形も決まってるし、そろそろいろんなリークが出てくる時期かと思います。なんかね、筐体がアルミからガラスになるんじゃないかとか、いろんな話がありますけど、まあ、これもね、面白い話ではありますからね。皆さんもしっかり、追っていきましょう。じゃあ今日はこんな感じで、失礼します。またね。